振っちゃダメよ、素振りを。ブンって鳴らさないぐらい、こう横からこうやってやってみて、こうやって。そうそう、ちゃいますね。手そのまんまで、手そのまんまで、ただ胴体右に回して、そのまま戻すだけ。そうそうそう。よし。じゃあ、後半アウトコーススタート。はい、お願いします。とりあえず前半、ハーフベストタイ。右の白マークの上からだ。まっすぐだってまっすぐ打てないんだよ。まっすぐ打てないし、まっすぐ行ったとしてもたまたまだから全然やってる感じしないんだよね。今でも自分が思ってるのとは違うけど、まあいいやってなるの。あれはみ出しちゃってんね、これ。広角にするか。顔の向き気をつけてね。ちょっと球遠くから見るような感じ。そう、あとはその位置で振っちゃう。おお、いいよ。当たりは悪いけど、いいよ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 。完全に逆の回転の球になってきたよ。うん、よしよしよし、これ期待だ。期待できるぞ。変わっちゃうんですね。変わるよ。530とかじゃん。長いよね。そんとこだとほらちょっとアップダウンがあってさ、ドッグレッグとかあるから、実際そんなないのよ。あ、そうなの？うん。実際そんなないとこが多いの。どうだと思う？乗るか。おお、いいね。おお、すごい。ナイス。いいね。いいっすね。いいよ。だって朝はさ、みんなチャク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 やったんだからさ。いいよ。全然いいよ。おお、すごいすごいすごい。フェアウェイ右サイド結構飛んだよ。おお、いいよいいよいいよ。ずっと私の見てるからイメージもまああるんだよね。イメージと理屈がちょっと重なってきてる感じだよね。これ何よ、本当に。長いけど、ちょっとすみません。河川敷だから直ドラできない。これラフで浮いてるドライバーでパコーンってやってるんですか。何が違うんですか。ドライバーで芝が短いってこと。そうそうそう、逆にラフで。あ、ラフだったら。ラフの厚みがあった方が下入ってもちゃんと当たるからさ。あ、これはもうペタペタだわ。フェアウェイウッドのじゃないとちょっと。なんだこれ。もう全然いいね。あ、グリーンはあっちなんだ。ん？なんかグリーンが3つあるように見えるね。あの左は違うんだね。あの向こうの右、一番右の旗だね、あれ。ええ、だよね。あの前のおばちゃん、ね、あっち向いてるもんね。あ、どこだかさっぱりわかんない。よし、これはこれもフェアウェイ右端からまあ左ラフ行ってもいいかなみたいな。
別にいいんだけどダメだね。別にいいんだけどね。この1打で別にスコア、まあ打てるとこにあれば別に次のセリアバーディーチャンスもまだあるからいいんだけど、まあちょっとミスった。これ、ね、何線なのこれ。東北新幹線。あれやっぱ新幹線なんだ。いいね。あれあんまホロっぽくないな、大丈夫かな。160。ホローと思って7番ユー持ってきたんだけど。まあいいや。7回目のホールインワン。ああ、右か。おお、でも。いいですね。ちょっと右。ちょっと変なフック綺麗なのにまっすぐ板まで来て。変なフック。よーし、新幹線。おいいねいいねいいね。おちょっとちょっとまあでも超えろよ。あ大丈夫だ大丈夫、よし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 。まあフェアウェイウッドだからダフってても滑ったからよかった。でも本当向こう向かなくなったね。向こうに顔が。あなんか意識してますかね。いいですね。うん、なんかいいです、うん、こうあの私のスイングの残像が残ってんじゃん。見ないでしょ、だって私打ってんの向こう。あ飛んでた。こうやって天秤下見てるでしょ。あ気づかない。そうそうそう、もちろん、だか目線が向こう行っちゃえば肩開くからそれはもう開いちゃうね。嫌な感じですね。今だって GI で打ってんのをウェッジでやれば勝手に上がるんだから。あ、うん、であのあそこにワンバンでいいのよ、ヘリに。ヘリか、うん、だからピッチングとこピッチングぐらいでいいんじゃない。 OK、 じゃあピッチングで9番持ってもらったら。あなんかこっちの方が芝綺麗だな、ホットコース。回してなかったらチップインバーディーだったんだね。やっぱカメラ回しとかないとダメですね。あら遠くなし。さあバンカー越え、バンカー越え、このヘリに当たるぐらいでいいよと言っていたんだけど、どうだ。おー救っちゃった。まあでもいいや、オケがない。よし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 、オッケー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 、いいよ。ちょっとくぐっちゃったけどね、下くぐっちゃったけどいいよ、何も問題なし。ちょっとよかったら先寄せてて。
見えたね。なんだか何も見えない。なんだか終わりだろうね。これで終わりじゃね、きっと。我々は今日はもう、もう飯なんか食ってらんないよ。まっすぐな掘るほど極端に曲げたくなるのよ。あの練習場とかだと結構まっすぐっていうか、あれまっすぐ行っちゃってるの。練習場はなんとでもなるよ、それはさすがにさ、一応プロだから。おお、これはいいよ。あれすごいじゃん。え、あの朝のとんでもないあのバンカーショットみたいなドライバーとは全然違うよ。本当にすごいよ。まっすぐ距離も出てるよ。曲げたかったんですけどね。いやいや、だからそれで今は相殺されてプラマイゼロなんだよ。チーピング打つぐらいでね。はいはい、うん、やっぱりあれだよ、直前にあの右からこうブーメランフック見てるから、はい、ちょっとイメージがちょうどいいんじゃないですか。あんな感じで負けていこうと思ったんで。そうでしょ。ダメ、うん、だ今はあんぐらい そのぐらいでまっすぐだっていうことだからさ、はい、だそれで今までのカット軌道がようやっとまっすぐ球が出るぐらいの軌道になったってことだよね。ベースの向きとかもね。もういいよ、すげえよかった。おお、吹き流しまで来てんじゃん。なんつうか俺の変わんないよ。まだ飛んでんじゃんよ。いいよ、全然いいよ。うん、いいよいいよいいよ。すごい。これなんかあるあれ。どう？ちょっと2番、3番ホールか。3番ホール。ほらほらあるじゃん、ほら。なんかあるよ。でもまだまだだね。こっからここまでは何ヤード書いてねえの、わかんない。まだまだだね。230ですか。あ、そうだそうだ、230。じゃあまあ全然大丈夫だね。結構なんかほら、あのおっちゃんの向こうがなんか嫌な雰囲気があったのはこれだったんだね。よし、じゃあ行こう。全然遠いよ。コースね、雰囲気いいっすよ。ほんとこのリンクスの雰囲気が。リンクス行ったことないけど、本物はこれはいいわ。あっちね、あっちにあるリンクスよりこっちの方がよっぽどリンクスっぽいと思うよ。グリーンもちっちゃいし、ツーグリーンでこんなちっちゃいんだ、グリーン。そうなのよ、だそういうとここそ振らないのよ。そうそうそう、もうちゃんと、もうちょっと行ってけ、いいやぐらいの感じで。どうぞ。もういいですか。いいよ。そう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 、あら、あれ、あら、大丈夫大丈夫。結構広いよ。大丈夫大丈夫、先長いから。いやいやいや、いいじゃん。もう、嫌だなと思ったら、ちょんでいいの。ちょんで。そう、嫌だなぁ、ちょっとあのおばちゃん気になるなぁ。もうちょっとしてがれって。ほら、見えてる、あのポシポショッと生えてる草の右のラフにある。はい、全然問題ない。
でもこっち側はずっとなんかとても綺麗になってるのね。なんか修理したみたいになってて。そうですね。これ水上がった？上がります上がります。そっちにも出た？こっちは出てないです。でも去年の台風はもう水いっぱいになってましたもんね。ここも入っちゃったでしょ、はい、ゴルフ場も、はい、それでこんなに綺麗なんだからすごいよ。ここにもいいかも。全然わかんないね、どこまで行ったの。これは大丈夫だ。500円スプーンだよ。きついけど、ああ大丈夫だね、大丈夫だね。よしよしよし。分かんなかったですね。あのおばちゃんの手前30ヤードぐらいかな。ちょっと左目。まあまあまあ。え？右から曲げた。そう、右から曲げた。うん。上げたくないのよ。上がるってことは。それだけ球にスピンが入るから曲がりも大きくなるのよ。それが低い球っていうのはバックスピンじゃない、まあイメージ的にはこうバックスピンじゃなくてこうじゃ前じゃん、低いこう低くなるわけだから。だからそうすると曲がりも少ないわけ。あとこう吹ける球にはなんないから。だから今のなんかはイメージ的には右向いてただパーンって引っ掛けるように打ってんだよ。例えばフェース閉じて当たるから、で閉じて当たるから球上がるんじゃなくてちょっとこう低くこういく感じになるんで、うん、安全？安全。うん。はい。あのポショポショの裏。ポショポショの裏。何ヤードだろう。クイーンが分かんねえんだよな。であれ右池でしょあれ。あれ池ですよね。うん。左狙った方がいいですか。いやでもあの。池からフックであの前の組のあのおっちゃんところを狙うようなイメージでいいんじゃない。あんま左向いて左向いちゃったらこれもうダメでしょ。だってこれあれでもここの斜面 OB 区いないんだよ。 あるわ、道路になんかテンポッチ打ってあるから OB だなこれは。だ前のあのカート、グリーンの横にあるカート、はいはいはい、あっからフックのイメージでいいんじゃない。まあ、あれよりもうちょっと左でもいいか。うん、そんな感じだね。そんな操作できますか。え、違う、だからイメージが、イメージイメージイメージでが大事なんだよ。何ヤードだか全然わかんないこれ。あ、でもあそこが青は200なんだよ。だまだ相当あるわじゃん。え、グリーンまで200とかですか。そんなあんのかな。でもありそうじゃん。それあるよ相当。ありますか。うん。ヤーデージのポッチがどこにあるんだかわかんないんだよ。あそこが黄色あるからそこで150か。だから180ぐらい見ていいんじゃない。180。うん。あ、うん。あ、これ150よ。181って書いてある。大丈夫か。左うまくいってくれりゃいいな。十分体が残るようになってきた。体開かなくなってきた。お、どこ行った。どこ行った。全然わかんない。あ、じゃあ池大丈夫じゃん。あ、ただ黄色と黒のあの虎越えちゃうとワンペナか。うん、まあしょうがないしょうがない、大丈夫大丈夫。ロングロングなんだ。そうだね、折り返しのロングだもんね。またね、ハーフにロング3つショート3つだから。もういいか。じゃあちょっといいですか。なんか感じ悪いんだよな。
ってない。普通にね、パート狙ってまっすぐ行きたいよ。風は背中から来てんだよな。右の小山からカープに向かって一人でいいやもう一人は出ねえんだから。で、おお、もういいよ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 。よし、コース内コース内 OK。 なんか気持ち悪かったな。ナイスです。もうね、ほんとしょうがない、気持ち悪いとかばっかり言ってんな。感じ悪いとかさ。どう？ちょっとわかんない。わかんないね。行ってみよう。どうだ。これで、この構えて左へパソンと行けいか。で、おい左すぎるよ。おい。あそこからのスライスイメージだったのに。ショート。ショートですか。ショート。あんだけカットになっちゃうと飛ばないわ。ちょっと失敗。スライスで行ったんですか。そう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 。真ん中からスライス目と思ったんだけど、左端出ちゃったじゃん。だ、大きくカットになっちゃった分全然飛ばなかったですね。難しいですね。え？大したことしてないよ。アプローチで。ガツンといくか、フワッといくかみたいなもん。こんだけ上げてたから、もっとガツっていっちゃってよかったね。いきます。およっ。あらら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 、らこら、ちょっと、カットカット。あ、ありそうじゃん。道路。これはスーパーカットになっちゃったよ。ってこと。あー惜しい。どこ行った、見えなかった。あれちゃんとクラブ失敗したかな。うまいよ、うまいよ。おー字がいいね。字もすげえいいやつね。これでこっち来たのか。そこの右。ここだ。だだだだだだ。ちょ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 。ちゃうよ。お先です。全然イメージと違うじゃないの。ああ、惜しいね。よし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 。スクショするから、ちょっとこっち来て。
どうなってんの？こうか、こうか、こうか、こうでいいか、こうでいいか、よし。